写真拡大。広島西川龍馬内野手24が20日デイリースポーツの独占インタビューに応じた。レギュラー取りへ、走攻守のレベルアップを誓い、現在の打撃フォームが生まれた秘話を明かした。ボールがバットに乗っている時間が長いように見える、そこを意識しています。線で捉えて角度がついたら飛ぶ。体がでかい選手やったら、ちょんとやったら飛ぶんですけど、僕らみたいなバッターは全身でバットの遠心力を使わないと飛ばないんですよ。バットがしなってこないとバットも長く見える。でも他の人より1センチ短いですよ。一般的な長さは86センチぐらい。長く持っていないし、グリップにも小指半分ぐらいしかかけていないので、バットの重さは900グラムぐらいで他の人より重い。みんなは880グラムから890グラム。プロに入ってからは重さも変えてない。飛ばそうと思ったら長くて重い方がいいんですけど、あまり長いのは扱えないので、マイナス17年オフからビジョントレーニングを始めた。今年も大分まで行きましたよ。自分の目のいいところ悪いところの数値が全部出るので良いかなと思っています。昨季も試合中のベンチで指を使ってトレーニングをしていた。宿舎でもベンチでもビジョントレーニング用のシートとか指でやっています。目も筋肉なので鍛えないと衰えると聞きました。趣味にも生きると思います。ボールをパッと捕まえるので体重増にも取り組んでいる。体重は74キロぐらいをキープしている。落ちても75キロぐらいにしたいですね。年明けは長野の加入を気にしていないと言っていたが、気にしていないです。長野さんが良かったら長野さんを使うでしょう。ドラフト1位小園報徳学園の打撃はどう見ているか。バットの使い方がうまいですね。飛ばすコツを知っている。ここまでプロ3年間は早かったか。早いですね。すぐにいい選手が入ってきますから、ポロッと抜かれますよ。後輩から聞かれることも増えたのでは。そんなことないですけど、聞かれても俺の真似はするなという。松山さんとかもっといいバッターに聞いたらええやんと。今は自分でいっぱいいっぱいなので、今年こそレギュラーを取りたい。去年も離脱していた阿部さんがいたら出られていない。だから阿部復帰後は途中でファーストに行った。出られたから良かったですけど、インタビュー終了後、キャンプ中の打撃練習量だけでは物足りないようで、バッティングセンター行こうかな。ビジョントレーニング、眼球運動のコントロール能力、動体視力などの視覚能力を向上させるトレーニング。